はい、老眼選手このです。今回はですね、この1年ぐらいで集めましたガンプラのジャンク品ですね、まあ、主にメルカリだったり、中古ショップで買ったんですけど、こちらを、ご紹介していきたいと思います。まずですね、 RG シリーズの安いやつを結構ですねコツコツ買ってます。で、どの辺を買ってたかというと、まずこれですね、 RG のジャスティスのガンダムですね。はい、こちらメルカリで1400円で購入しました。完成品ですね。デカールは、ついてない状態でしたんで、ありがたいです。あ、取っちゃった。はい。基本的にもジャンク品を買って、ミキシングして、新たなガンプラを、モビルスーツを作っていきたいなっていう構想あるんですけど、まあなかなか時間がなく、ひたすら集めてるだけになってます。このジャスティス、ジャスティスガンダムについては、この後ろのこのバックパックですか、飛行形態になる、これがかっこいいなと思って買いました。説明書とかないと分かんないですけど、多分これつけるのかな、こうつけてこうかな、あ、つけますね。はい、いや、これかっこいいですよね。ついたりとか、ちょっとね、顔はダサいなと思ってるんですよ。このね、角が長すぎたりとか、はい、これはここに刺すのかな、はい、こういう感じですね。で、ここを多分止めるんですかね、まあ、全部の部品揃ってるんですけど、まあ1400円はこの感じで買えたのはかなりお得かなと思ってます。はい、で続いてこれもかなりお得でメルカリで見つけて買いました。ダブルオーライザーのジャンク品で、こちらなんと1300円でした。全パーツ揃ってます。はい、ありがたいですね。で、これはデカールが貼ってありますんで、剥がさないといけないと思うんですけど、でこれもやっぱバックパックがかっこいいですよね。まあこのもう背中がえぐれちゃってるんで、このまま多分つけるんですけど、こういう形ですから、これだけでいいかなって感じ。もうフォルムとかかっこいいから、これ別にミキシングとかしないで普通にバラして、もう一回再塗装してもいいぐらいですね。かっこいいな、やっぱり。はい、まあ、最初はこのジャスティスとダブルオーライザーをミキシングしようかなって思ったんですけど、今そこの構想はちょっとストップしてます。はい、でいろんな武器類、シールド類のパーツも揃ってます。はい、続いて買った状態で開けてないんで、開けたいと思います。よっ、こちらがデスティニーガンダムの RG かな。これはあんまりなんか人気ないんですかね、詳しくわかんないんですけど、メルカリでも結構売られてましたね。はい、こちらも1400円、だいたい RG だとこの辺のシリーズは1400円1300円で探すと思えば売ってますね。はい、これもデカールがついてる状態ですね。おっと、こういう細かいピンはちょっとなくしちゃいそうだね。ちょっとなくすのが嫌なんで流し込みしておきます。今つけちゃうとくっついちゃうんで、くっつけないですけど。で、武器類があって、
これは何だろうな、これはかかとか、かかとが外れてますね。ジャンクパーツなんで塗装もされてないんですけど、まあ、やっぱりこういうふうにあのパーツ切り出した跡が結構残っちゃってるので、こういうのは全部もう作るやすりがけしないといけないでしょうね。はい、このデスティニーガンダムはこのバックパックがちょっとね、このね個人的にはあんまりかっこよくないかなと思いますね。フリーダムとかあっちのストライクガンダムとかかっこいいと思うんですけど、ちょっとね、はい、これがつくのかな、この辺に多分。はい、これがまず、ガンダム系の RG3 つです。続いてこちらもジャンクパーツで購入したんですけど、ジャンクのガンプラですね、メルカリで購入した RG のサザビーになります。こちらはちょっと高かったかな、確か3500円ですね。ちょっと高かったです。まあ、全部部品が揃ってるというところですね。でもうすでに積み入れがちょっとされてますね。はい、こんな感じかな、これこうやってつけるのかな。はい、買ってきてそのまま放置なんですけど、うん、ちょっと関節が緩いところもあるんでちょっと怖いね。あ、うん、はい、こんな感じですね。でもこれだけでもだいぶかっこいいですね、やっぱり。でこのサザビーはちょっとなんで買ったかっていうと、あの作ってないんですけど、 RG のジオングを購入したので、気が向いたらこのサザビーのこの足をジオングに移植したいなと思って購入したんですけど、うん、どうしようかな、このままもう一回あの全部パーツばらして色を塗らしてもいいかなっていう感じですね。はい、かっこいいですね、やっぱり。これが、サザビーですね。続いて買ったジャンクパーツですね、こちらが100分の1のガンダムデュナメスですね。 MG じゃないやつを買いました。これはね安かったんですよね、900円でメルカリで買いました。で、そのまま放置してたんでちょっと組んでみようかな。脚があって、まあちょっと MG じゃないんでね、なかなか多分精密さとか関節の動きとかバランスとかいまいちな点があるかもしれないですけど、折れちゃっていいじゃん。今気づいたんですけど、パーツこのシールドのところ折れちゃってますね。だから安かったかな。はい、スミレもされてますね。はい、入った。こういう感じかな。はい、ここの今ちょっと折れちゃいました、はい、あとはバックパック、これ腰かな多分。ああ、こんな感じですね、腰。はい、ちょっともしかしたら左右逆、あの左右と上下逆かもしれないですけど、でこのパックはどこなんだろう。これは多分膝かな。入った。ちょっとこれで合ってるかどうかかなり自信がないんですけれど、はい、こんな感じですね。はい、これはどこですか。あ、これここか。OK、あ、これもちょっと部品が割れちゃったな、まあ、しょうがないね。はい、まあ900円ですんでこんなもんかなと。これはまあ思いっきり部品をいろいろ、このシールドとかこの後ろのブースターとかこういう武器類装備品はどんどん流用していきたいなと思ってます。はい、まあ900円だったんで
かなり得かなと思います。はい、続いてこちら、あの MG のフルアーマーニコンガンダムで、こちらメルカリで、こちら3000円で買いました。多分パーツは揃ってると思うんですけど、もうちょっとバラバラになっているのと部品数が多いので、もうちょっと今この状態で保管しています。でこういった形で、あのかなり豊富な装備品があるので、この辺はいろいろジャンクパーツとして使えるかなと思って買いました。この辺のバズーカーとかも非常にかっこいいし、やっぱりこの2つのこれ何ですか、ブースターですかね。はい、これはもうド迫力でいろいろ活用できそうだなと思います。はい、あとライフルの形もかっこいいですよね。デザインがやっぱりユニコーンのシリーズはかっこいいなと思ってます。まあ、これをね、あの新品の自分値段で買って一から作るとなると、さすがにちょっと時間も非常にかかるので、完成したジャンク品を購入しました。まあ、よく見るとちょっと墨入れで、この蛍光色で墨入れが入ってたりとか、これも黒系のやつで墨入れ入ってますので、まあ、使うときはすりがけとか再塗装は必要かなと思ってます。ただこちらも定価で買うといい値段するので、まあ、こちら3000円はまあまあお得だったんじゃないかなと思ってます。はい、こちら MG、フルアーマーニコンガンダムになります。続いてこちらも MG でメルカリで買ったんですけど、MG の、XS ガンダム、 EXS ガンダムっていうんですか、こちらをメルカリで4000円で買いました。こちらまあバカでかいですよね。まあ完全に部品取りとして買ったんですけど、こういう状態ですね。もうこれ多分一回も組み上げてないですけど、組むと このサイズ感ですね。はい、すごいですよね。これ飾る場所もちょっと探すって感じですね。ド迫力プラモデルで、とても自分で一から作る気にはなれないですね。はい、でバックパックがいいかなと思ってて、特にこちらですね。はい、これ2つあるんですけど、このバックパックとかが非常にいいし、まあこのライフルですか、ロングレンジライフルとかも非常にかっこいいです。であとはあのこの時買った時に、このでっかいですね、まあ、あの巨大なキットだと思うので画面に貼り切れないですけど、ベースが、標準でついてました。ちょっと埃かぶってるんですけど、はい。他にもですね、これちょっとパーツ類があるんですけど、パーツが多くて紹介しきれないしっていうところです。であとこれ、まあ、作った方が多分ですと、突然あのジャンクパーツはしょうがないんですけど、まあ、見ていただくと結構バックパックを瞬間接着剤かなんかで無理やり貼り付けちゃった感じで、多分折れちゃったんですかね。はい、という状態になってます。なかなか活用 しづらいかな。本体のこの腕とか足回りとかはなかなか活用しづらい気がするけど、あ、ちゃんと人も入ってるね。今知らなかった。これわかりますかね。あ、見えないか。コックピットに2人人がいますね。撮れるかな、これで見えるかな。はい、ほらコックピット2人乗りなんですね。知りませんでした。フォルムはね、かっこいいと思います。はい、こちらがですね、MG の、XS ガンダムということで、こちらもジャンクパーツとして、購入しました。はい、こちらがですね、近所の中古屋で、購入、リサイクルショップで購入しましたリックディアスですね。MG のリックディアスです。見つけた時は喜びましたね。なかなか手に入らない今キットでプレミアムついてて、まさかですね、中古ショップでジャンクパーツとして売ってると思いませんでした。1800円ぐらいで買ったと記憶しているので、かなりお得だったと思ってます。で、すでにこちらのキットはですね、もう制作開始して半年以上経っててなかなか進んでないんですけど、ミクシングしながら新たなリックディアスを作ろうとして
あーだこうだしてるうちにもう時間だけ経ってます。で、足回りとかをですね、こういった形で筋折りをしたりとか、ディティラップしたりとかしてます。はい、これは、ふくらはぎ回りですね。結構リックディアス、足回りとか本当にのっぺりしてるので、まあ、どこまで細かい表現を入れていくのかっていうのはちょっと悩みながらやってます。で、あとは、バックパックとかは思いっきり改造しようかなと思ってて、先ほど MG のシリーズで紹介した、エクスクエスガンダムのこのド迫力のこのブースターっていうかバックパックを背中に取り付けるようにすでに加工してまして、こういった形でつけたい、つくような状態になってます。でかいですけど、ね、でもでかいけど、まあすごいいい感じだと思います。迫力がねあって、でこれをうまくここにあの両サイドにこの穴があるんで、まあこのままこの象徴的なこれをこうくっつけてもいい。これ逆かな、分かってないけど、こういう感じですね。もうちょっとここモリモリさせようかなって今思ってますけど、はい、こういう感じですね。これだけでも十分なんかかっこいい気がしますね。はい、これリックディアスです。まあ、あとはですね、 MG のこの辺のユニコーンガンダムのこの辺のガトリングとかもどっかにくっつけたいなって今思ってます。はい、ということで、これはかなりお買い得でしたし、まあぜひちょっと普通にあのリックディアスの MG 版は買いたいので、なんとかしてほしいなと思ってます、バンダイさん。はい、まあこちらですね、多分当分完成しないと思いますけど、コツコツ作っていこうかなと思います。こちらリックディアスでした。ということで、今回はですね、この1年強ぐらいですねかけて、コツコツ集めたジャンクパーツのガンプラですねをご紹介してきました。まあ、RG が中心なので、また安くていいのが手に入ったら、どんどん買っていきたいし紹介していきたいなと思っています。はい、まあ、ちょっと高かったけど、このサザビーとか、これは1300円だったんで、やっぱダブルオーライザーはお得だったけど、まあでも結構このジャスティスガンダムとダブルオーライザーは本当にメルカリにたくさん出てるんで、中古品でいいなと思った方はぜひ覗いていただければいいかなと思ってます。はい、まあ、ちょっとこれらを使ってどんなガンプラにするのか、それとももう一回リペイントして作り直すかっていうのは、まあ今後のお楽しみかなと思います。はい、ということで、今回はですね、以上になります。ここまでご視聴ありがとうございました。またお願いします。